はい、今日は小松菜と切り干し大根の塩昆布和え紹介していきます。火を使わない混ぜるだけの簡単料理。あと一品何か欲しいというタイミングで小鉢に大活躍します。作っておけば3、4日日持ちしますので、毎回の食卓にね、ちょこちょこっと出してもらって、小松菜と切り干し大根、栄養抜群ですから、こちらも魅力の一品となると思います。材料は小松菜。1袋 200g。これを基準にやっていきます。切り干し大根は宮崎県産、国産のものを選んでください。中国産のものより国産の方がね、品質がいいです。中国だと干し具合とか、この細さ、太さ、まばらなやつとかね、結構あるんで、もう国産買ってもらうのがね、間違いないかなと思います。今回はこれ 20g ですね。20か、30g ぐらいあってもね、全然いいかなと思います。それから塩昆布は 10g。旨味の宝庫です。もうこれ入れたらね、間違いないです。そして、さらに旨味を足したいので、練り物入れさせてください。相性抜群です。今日はちくわ使っていきます。1本 20g です。ちくわ、もしくは、カニカマもね、赤色入ってね、いいかなと思います。カニカマのこの短いやつであれば、3本。それからね、さつま揚げとかでも全然 OK かなと思います。なんかね、練り物、かまぼことかでもいいのかな、入れてもらえると、旨味がね、合わさって美味しい一品作れると思います。それから調味料等に関しては、概要欄の方にね、貼ってあります。それから、当チャンネルでは旨味をプラスするのにすりごま対応しております。すりごまもね、最後入れてやります。めちゃめちゃ美味しくなります。ということで、概要欄の方参考になさってください。それでは早速作っていきます。はい、最初にね、切り干し大根やっていきます。戻すのに時間がかかるので、最初にやるという理由ありますが、水。これにね、ずっとつけとくわけじゃなくて、外側の、なんかホコリ等ね、ついてるかもしれないので、そこだけね、水洗い洗ってやってください。これつけたままにするのではなくて、洗うのが目的なので、水切ります。ギュッとね、絞ります。ギュギュッと。ギュギュッと。はい、OK。はい、小松菜やっていきます。水洗いする前に、この根っこのところ、ここね、切り落としてから洗ってください。この間のところに泥汚れ挟まってたりするので、ここをね、しっかり洗いたいので、まず、ここ、切ってから、よいしょ。こう握ってもらって、こうね、水にこの、挟まってる部分がしっかりとね、水洗いできるような形で、やってもらえるといいかなと思います。この部分だけではなく、全体的にね、水洗いして水気切ってください。はい、小松菜洗い終わったら、だいたい5センチぐらいの幅でもうね、ザクザクと切っちゃってください。こんな感じで OK。葉っぱも茎も同じ幅で OK です。そしたら、袋、よいしょ。袋にね、これ入れてください。最初に小松菜と切り干し大根。この2つを塩漬けします。下漬けですね。よいしょ。そうするとね、味しみも良くなりますし、余分な水分をね、抜きたいので、ここで下漬けとして、塩小さじ1杯、これを入れます。よいしょ。袋の中で、塩をね、まんべんなく。よいしょ。そして、小松菜から出てくる水分を吸って、この子が戻ってくれます。今ね、まだ水洗いしただけなので、完全に戻ってません。なので、ここに一緒に入れてやります。よいしょ。混ぜ合わせなくてね、大丈夫です。ギュッと。よいしょ。ギュッと。空気を抜いてやって、見た目なんか油揚げだな。よし。はい、下漬け時間は30分。夏場の暑い時期でしたら、冷蔵庫入れてください。冬場でしたら室温でいいかなと思います。20度前後目安にね、冷蔵庫か常温か、これをね、選んでください。30分間の下漬けに入ります。はい、漬け込み30分の間に、ちくわ、もしくはカニカマ、さつま揚げ、かまぼこ、切っといてください。絡みやすいようにね、
ちょっと小さめに、ちくわだったらこんな感じで、切ってもらいといいかなと思います。カニカマだったら1センチぐらいの幅に切って、ばらしておいてください。はい、30分の下漬けが完了しました。そしたらね、混ぜ合わせる大きなボウルにこれ入れてください。水分は絞らないでほしいです。戻した中にこの切り干し大根とかのね、旨味入ってるんで、わざわざ旨味を絞っちゃう必要はないかなと思います。小さじ1杯の塩、それから今日の塩味は、塩昆布だけになります。それを計算してね、味入れてますんで、絞らなくても OK かなと思います。切り干し大根だけはこうなんかね、ほぐしておいてください。完全に使ってないと思います。使ってない部分ね、見えるかなと思います。こんな感じで OK です。ただ葉っぱのところはね、この濃い緑色に変わってるかなと思います。浸かりきってないこの真ん中芯が残ってますね。こんな感じの食感。これでね、OK です。はい、ほぐしてやって、切り終えた練り物、ちくわ、それから塩昆布 10g、そして、はい、大さじ1杯のうまみの宝庫すりごま、これ入れてやります。そして、小さじ1杯のね、砂糖、これだけ入れてやってください。甘み乗るとこれうまみに感じるんでね、砂糖ちょっと入れてやるといいかなと思います。そして仕上げにごま油。ごま油は小さじ1杯分ぐらいちょろっとね入れてやると香りがぐわっとね上がってきますんで美味しいかなと思います。はい、混ぜていきます。混ぜたら完成です。少し味なじませるために2時間1時間置いてやると、美味しくなります。よいしょ。いい感じ。ごま油の香りがすごいしてくるね。小松菜がメイン、切り干し大根がメインではありますが、うまいのは実はちくわだったりする。はい、ということで、よいしょ。タッパーかなんかにね、こう詰めてやって密閉してやると馴染みやすいかなと。あとね、保管もねしやすいかなと思います。よいしょ。はい、こんな感じで OK。塩昆布もね、今なんかこう芯の残った状態になってるかなと思いますんで、1、2時間このままね、冷蔵庫で保管してやってなじませてやると美味しくなります。はい、ということで蓋をしてよいしょ。はい、こんな感じで、つけ上がりっていうのかな、なじませた後にね飛びたいと思います。はい、では2時間後味がなじんだかなと思います。小松菜と切り干し大根の塩昆布和えいただいていこうと思います。よいしょ。ちくわ、こいつかな、ちくわ、切り干し小松菜全部いっちゃおう。はい、こんな感じで、ちくわが落ちたよ。はい、よいしょ。はい、こんな感じです。よいしょ。つかめないな。いやー、大口開けていこう。はい、ということでいただきます。うまいよ。間違いないよね。もういっぱい噛むから満足度が上がるね。うまい。しみじみうまいな。小松菜と切り干し大根ってめちゃめちゃ相性いいよね。いやー、うまい。とにかくうまい。ちくわじゃなくてカニカマの方が好きかも。はい。でも今日はちくわでやりました。うまい。小松菜ってこの茎と葉っぱのところで食感とね、この苦味、これが変わるから、これもねまた楽しみの一つかなと思います。うまい。はい、ということで今日は火を使わない、混ぜるだけ。ちょっとね下漬けで、30分ほど時間かかりますが、もう作っておけばね、小鉢でねちょこちょこっと出せますんで便利な一品かなと思います。ぜひとも参考に。切り干し大根と小松菜栄養満点なんでね、作っておいて間違いない一品。
こちらお試しいただければと思います。今日も動画最後まで見ていただいてありがとうございます。いいねグッドボタン、そしてチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いいたします。